ブンブン、ハロー YouTube、 どうもマサルです。今回は京葉エンジニアリングの方から新しい Android タブレットが発売されることが決定しましたのでご紹介したいと思います。その前にこの京葉エンジニアリング、どういった会社かご存じない方のために簡単にご紹介しますと、主に車関係のアクセサリーなどを販売しているメーカーです。特にアクセサリーの中でもガジェット関係、アンテナやテレビチューナー、ドライブレコーダー、こういったものを中心に取り扱っているメーカーです。ただたまに Android タブレットなども発売しており、今回発表されたのも最新の Android タブレットとなります。そして今回発表された新しいタブレットはこちら、 New Bridge Tab NBTB102 というタブレットになります。冒頭でご紹介した通り Android を搭載したタブレットになります。このシリーズのタブレットは以前も販売されていましたが、かなり性能が低かったため、スペック的にはその年に発売されているその他の Android タブレットと比べてもやや見劣りしてしまうところがありました。そういったことをメーカー自体もよく把握していたせいか、今回発表されたモデルはさらにスペックアップしたモデルとなっています。ではまずは今回発表されたモデル、スペックからご紹介したいと思います。今回の最新モデルのスペックとしてはこちらになります。まず型番としましては NBTB102 というモデルになります。処理性能に関係する部分、 CPU につきましては MT6765 というメディアテックのオクタコアが採用されています。クロック周波数は 2.3GHz、 メモリにつきましては 4GB、 ストレージは 128GB もあります。 OS については Android 11、 ディスプレイサイズは 10.2インチ、 解像度は 1920×1200 のフル HD プラスとなります。またカメラにつきましては、フロントカメラの方が500万画素、背面側のリアカメラは800万画素となります。こういった格安のタブレットとしては珍しく、LED ライトもついていますので、これは何か暗い場所で写真や動画を撮るというだけではなく、QR コードの読み取りなど、暗い場所でそういったコードの読み取りなどにも役に立つ機能となっています。内蔵のセンサー周りで言いますと、GPS だ、G センサー、これらが搭載されています。なお、G センサーと聞くと何なのか、わからない方もいるかと思いますが、要は加速度センサーになります。例えば、その製品を持ち上げた際に画面が点灯するというような角度を検出するのも、この加速度センサーになります。スピーカーにつきましては 1W のものが2つ、デュアルスピーカー、マイクもデュアルタイプのマイクになっています。 USB は Type-C 端子、ただし USB の規格としましては USB2.0 となりますので、タブレットの場合はそこまで気にする必要はないかもしれませんが、大量のデータを本体とパソコンの間でやり取りしたりという場合は、少しこの 2.0 という規格足を引っ張って速度が出にくいという欠点はあります。あとは 3.5 倍のイヤホン端子も搭載しています。本体の内部ストレージも 128GB と、この種のタブレットの中ではかなり容量の大きなモデルとなっていますが、それとは別にマイクロ SD カードもサポートしており、最大でサポートしている容量が 256GB となっています。バッテリー容量につきましては 7100mAh、 大まかな連続駆動時間としましてはウェブ閲覧で13時間、この辺が目安になってきます。充電時間につきましては満充電まで約4時間となっています。電源は 5V 2A、本体のサイズとしましては横を持ちした際のサイズで、横幅が 244.4mm、 縦が 163.4mm、 厚さが 8.9mm、
重さにつきましては 530g となっています。付属品としましては AC アダプタータイプ C ケーブル、ストレージスロット用ピン、マニュアル。ストレージスロット用ピンというのは SIM スロットのようなスロットにマイクロ SD カードを挿しますので、それを取り出すためのピンになります。以上が今回発表されました最新モデル NBTB102 というタブレットのスペックになります。搭載される CPU などもこれまではややクロック周波数が低かったモデルでしたが、今回の最新モデルにつきましてはメディアテックの CPU ではありますが 2.3GHz のクロックを搭載したモデルになります。メモリ周りも 4GB、 ストレージも 128GB と、この辺の性能も Android タブレットとして十分な性能を持っており、ハイスペックなモデルというよりはやっと無難なスペックのモデルが出たという印象を受けます。あとスペックのところでご紹介しませんでしたが、 Wi-Fi はこれまで 2.4GHz にしか対応していませんでしたが、この最新タブレットからは 5GHz 帯もサポートしています。では今回発表された最新モデルの特徴などについてももう少し詳しく見ていきたいと思います。前面から見るとこんな感じ。フル HD の解像度を搭載していますので、フル HD の動画コンテンツなどを見るにも最適なモデルになっています。ややベゼルが太い感じはしますが、指が画面に当たって誤動作してしまうということを防ぐためにもある程度ベゼルがあった方が安心ではあります。今回からやっとそこそこの性能のある CPU に変わりましたので、処理性能的にも余裕があり、ゲームアプリなど一部重たいアプリを動かす際はやはり引き続き力不足なところはあるものの、一般的なアプリであれば十分快適に動かすことができるスペックとなっています。また価格は安いタブレットではありますが、なんといっても内蔵ストレージが 128GB とありますので、特にアプリをたくさん入れたいという方、そういう方には最適のモデルとなっています。ディスプレイにつきましては IPS 液晶となっていますので、どの角度からもきれいに映像や画像などを見ることができます。そしてスピーカーにつきましては、安いタブレットはシングルスピーカーということも多いんですが、この製品はデュアルスピーカーとなっています。少し小さくて見えにくいですが、横を持ちした際に左側、右側、この部分にそれぞれスピーカーがついており、映画などを見る際は臨場感のある音を聞くことができます。またスペックをご紹介する際にもお伝えしましたが、背面のリアカメラの横には LED ライトがついている関係上、暗い場所で写真を撮ったりするのはもちろんのこと、机の上で QR コードの読み取りなど本体で影になってしまってなかなか読み取れないという場合も、このライトがあるおかげで照明を照らし明るく撮影することができます。以上が今回発表されました最新タブレットの特徴になります。何か特別な機能が搭載しているかというとそうではなく、あくまで無難なシンプルな Android タブレットとなっています。ですので例えば Xiaomi のタブレットのように独自のユーザーインターフェースを搭載していて操作に戸惑ってしまうという心配もなく、これまでも普通の Android タブレットを使っていた方は引き続きこのタブレットに乗り換えやすいのではないかと思います。なおまだ発売日と価格の方をお伝えしていませんでしたが、発売日は12月24日発売予定、価格につきましては店頭予想価格で 38,500 円前後になる予定です。普通の Android タブレットと言いますと、先日発売された Xiaomi の Android タブレットもありますが、もう少し価格の安いモデルが欲しいという方、そして価格は安すぎてスペックが低すぎるという中途半端なタブレットはいらないという方、適度なスペックで価格も手頃なモデルが欲しいと思っている方は、ちょうどこのモデルあたりは選択肢としていいのではないかと思います。なお勝る個人的な意見としましては、3万円以上出すならば Xiaomi の Mi Pad の方、そちらを購入した方がいいようにも思います。
確かに独自のユーザーインターフェースを搭載している関係上、やや操作に戸惑ってしまうところはあるものの、搭載している CPU も800番台のスナップドラゴンを搭載しており、とにかくサクサク動きますので、何か失敗したくない、おすすめの Android タブレット、そういったものを探している方は、このモデルではなく、Xiaomi のタブレット、そちらを購入するというのもありかと思います。今回は詳細はお伝えしませんが、Xiaomi のタブレットについて詳細が知りたい方は、動画の概要欄の方に販売ページのリンクを貼っておきますので、そちらの方からチェックしてみてください。今回は以上です。グッドボタンとチャンネル登録、よろしくお願いします。